はい、エスプレッソバーバブです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今回はこちらです。これは何かというとですね、コーヒー豆クーラーというものになります。まだですね、実は私も使っていなくて、この動画で初めて使ってみようかなというふうに思います。で、焙煎されている方はですね、かなり便利なアイテムで、焙煎直後の豆をですね、この網の上に入れて冷却するというものになります。で、焙煎されている方はですね、店舗などであればもっとですね、大きなもので冷却すると思いますし、その家庭版というのがこちらになります。で、私もこのツールの存在自体はもちろん知っていたんですが、今まではですね、こちらのサーキュレーターを使って、この上に網を置いて、チャフを飛ばしながら冷却をしていたということになります。こちらの映像の通り、冷ますという機能は同じ程度かと思いますが、チャフの後始末が結構違います。で、これまでもチャフが飛んだとしても、掃除機で数十秒ぐらいなものなので、特別そこまで面倒とは思っていなかったんですが、便利なものは使ってみたいというのと、焙煎全体の効率が上がるかと思いましたので、試してみることにしました。はい。では製品の詳細を見ていきます。まず3つのパーツからですね、構成されていまして、この一番上ですね。こちらがですね、焙煎したコーヒー豆を入れるザルというものになります。このザルはですね、目が非常に粗いですので、豆からですね、剥がれるチャフは下のザルに、ザルまで通過させてですね、豆は残るというものになります。小さい豆でもですね、落ちてしまうということはなさそうですが、この後ですね、実際に試していきたいと思います。で、次にこの上から2つ目のザルですね。こちらはチャフを溜めるためのザルというものになります。こちらのザルはですね、非常に目が細かくて、下のですね、この装置がですね、空気を吸っていますので、剥がれたチャフはですね、この2番目のザルに溜まるという構造になっています。で、一番下ですね、こちらのパーツが風を下向きに吸入しているという部分になります。扇風機とかサーキュレーターの下向きに、飛ばしてるですね、みたいなものというものになります。なので、このパーツはですね、この3つしかなくて非常にシンプルなものになっています。ではですね、実際に使ってみたいと思います。まずは初めて使用しますので、一度洗ってこようと思います。はい、食器洗剤で、洗ってきてタオルで、拭いてきました。で、Amazon のですね、レビューなんかを見ると、バリがあったりして手が切れてしまいそうだとかですね、メッキが剥がれていってしまうとか、なんかそういったネガティブなコメントもあったりしたんですが、私が購入したものは特別そんなことはなさそうです。手が切れそうというところもありませんし、普通に、まずまだ一回も使ってないですけれども、使っていけそうな感じは今の段階ではしております。ではこれからですね、いつも通り 250g、焙煎してみて、冷却時にこのコーヒー豆クーラーにですね、投入してみようと思います。で、焙煎中のですね、映像は過去に何度もアップしていますので、この動画では割愛して、入り止めですね、したところからご覧いただきたいなというふうに思います。で、今回はですね、250g の豆を使いますので、きっとですね、焙煎後は 200g 前後の、焙煎済み豆になっていると思いますので、一応ですね、この商品の説明ページには、最大容量が 600g と、ありましたので、200g でどれぐらいのものかも、参考にしていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。はい、これからですね、焙煎していこうと思いますが、先にですね、この、コーヒー豆クーラーですね、こちらの操作音ですね、音をちょっと聞いてもらいたいなと思います。どれぐらいこう、吸い込みの音がするのかというところですね。で、この後、焙煎するときには換気扇つけてしまいますので、ちょっと音が紛れると思うんですが、これ単体でやったときにどれぐらい音がするのかというのを聞いていただきます。では、スイッチオンします。はい、聞こえますかね。これぐらい音がします。割と、音はですね、するんですけれども、多分サーキュレーターとそんなに変わりないぐらいの、少しサーキュレーターよりかは音がするかなというぐらいと、あとはもう、チャフを吸いながら、
やっている最中であれば、そんなに気になるレベルではないかなというふうに思います。ではこれからですね、焙煎していきたいと思います。またでは、焙煎がですね、終わりかけの頃につけたいと思います。はい、実際に使ってみた感想ですけれども、結構ですね、風を吸っているように思いました。下からもですね、結構風がバーッと、出ていることが、確認できました。で、時間的にはですね、だいたい200g の、豆ですね、約1分半ぐらいあればですね、十分冷やすことができるかなと思います。割と急冷ができているように思います。あと冷える時間についてそのサーキュレーターとそこまで差があるかどうかというと、そんなにはですね差はないかと思いますけれども、何よりこのチャフがですね下に、溜まってですねチャフが舞うことがありませんので、掃除が楽というところが、メリットとして大きいかなというふうに思います。で、今回このようなですねタイプのコーヒー豆クーラーをですね購入したんですけれども、購入にあたってはですねいろいろと検討しました。で、本当はですね、自動でこの上のところがこうかき回せてくれるような、ものをですね、そういったものを第一に探していたんですけれども、しかしですね、家庭で使えそうなものの中であまりいい評価のものがですね、私には見つけることができませんでしたので、こちらにしてみました。で、これからですね、より効率を上げていくために焙煎であるとか、この冷却部分もですね、できれば自動化していきたいなというふうに思っていたんですけれども、この混ぜる部分はですね、これはこれで、仕方がないのかなと思いますし、チャフが飛ばないことでもですね、効率は、上がるかと思いますので、これから使っていこうと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回はコーヒー豆クーラーの使用感について、レビューをしてみました。焙煎している時にですね、かなり役に立つことが分かりました。あと私がですね気になっていたのは、大量にですね焙煎をした時にですねどのぐらいの量まで使用できるのかということになります。こちらはですねおいおい量を増やすことができましたら試して動画にしてみようと思います。
今回はコーヒー豆クーラーの、ブランド名は挙げていませんが、コーヒー豆クーラーをですね、探されている方は、同じようなですね、種類のものがたくさんあるかと思いますので、ご自身に合いそうなものを、検討いただければいいのかなというふうに思います。もしですね、私が購入したものを検討されたいという場合にはコメントなどいただければもちろんお答えはいたします。はい、このチャンネルではエスプレッソを中心にコーヒーに関する内容をアップしています。ぜひ他の動画もご覧いただけたら嬉しいです。これからもいろいろな動画を作っていきますので、参考になった方は高評価とチャンネル登録にて応援をぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね。